明けおめ。明けおめ。軽装だね。軽装です今日は。明けおめ。明けおめ。なんで言わねえんだよお前。なんで言わねえんだよ。はい、おみくじしようぜ、おみくじ。お、じゃあお借りします。お借りして200円で。人の金を振り返る。これかな。せい。英語で書いてある。お、吉大。大吉？大吉。やったやん。吉大とか言っちゃった。大吉。恋愛この人より他になしだって。さんだ。幸先いいですよ、スタート。Keep it on a budget.